おはようございます。4月13日第599回ココナカアニマルラジオになります。今日は昨日ちょっとね家が一人だったんで外に飲みに行ったんですけど、いつも行くところは休みで違うところに行ったらペースが崩れてね、注文がなかなか来ない間に酒ばかり飲んでしまってちょっと頭が痛いっていう感じの、まあひどいぐらいではないんですけど、久しぶりにねちょっと軽い二日酔いになっている感じです。だからなんか、汁物が食いたいなとか今思いながら、とりあえずラジオを撮ってね、ビッグサイドの方に向かおうと思ってるんですけど、まあサッカーは負けるしねというので、まあ、半分焼け酒みたいな感じになってしまっていたかもしれないです。あまり記憶がないぐらい飲んでしまったので、久しぶりにちょっと気をつけないといけないなとは思いましたが、まあそんな日もたまにはあっていいのかなというふうに思っています。さて、まあそんなねどうでもいい話はさておいて、まあ今日は久しぶりに、ヨーロッパ沼亀 のプレスパコさんってやつですね。2022年に入ってきて、で僕は最後の方に買ったんで、2023年に買って、最初すごいコーラー綺麗だったんですけど、今ちょっとなんか地味な感じにちょっとなってきてしまってるんでね、まあこれからの成長がどうなのか、あとでも顔の模様がやっぱりその今ブリードで出てるやつとはちょっと違う雰囲気をしていて、でこれと同じ系統を持ってる人もね、この間ちょっと写真を見たら、やっぱりちょっと同じこちらと同じタイプなんでね、やっぱりその地域の個体群という感じでうまくしっかりね取れてるのかなと思います。ちょっと黒がちでね、かっこいい顔をしているっていう感じです。まああとはね、どれぐらい大きくなって変わるのかっていうのも含めて楽しみだなと思っています。プレスパコっていうのは調べるとね、 Google Earth で調べると場所がなんとなく出てくるんでね、あこんなところにあるんだなと思っていろいろ調べて、なんだけどブルガリアとかなんかその辺とかのあたりだった気がするんですよね。ちょっと前に調べてね、国名をちょっと忘れてしまいましたけど、まあ、その辺の個体群ということでね、まあ、特徴的な何かがあるってわけではないですけど、ただ他のやつらと比べてみるとやっぱり違いはあるんで、まあ、何かしらやっぱりねそういうので違うんでしょうね。今あれだけ広範囲にわたってね生息しているヨーロッパヌマガメなのでね、その辺を見ながら、購入して育てると面白いんじゃないかなと思っています。ちょうどチンロカリティがね入ってきていたりするんで、今後そういうのがもうちょっと増えていくんじゃないかねって話をしながら、ワクワクしながら見ているんですけど、まあ、ロカリティで入ったらね、まあ、何匹かまとめて買ってペアを揃えないとね、次にそのロカリティが入ってくるかどうかわからないんでね、まあ、いる時にねちょっと買っとかないと、まあ、次にねつなげるのが難しくなってくると思うんですよね。なんか毎年ね恒例で入るよみたいな感じになれば一番ベストなんでしょうけど、果たしてそうなるかどうかというとちょっとわからないというところが一番多いんだと思います。結局このプレスパコさんもねその2022年に入ってきてから去年は入ってきてないんでね、まあ、何年おきかに入ってくるかとかそういう風になるのかもしれないですけど、まあ、その辺を考えながらねいる時に買ってしまうっていうのをね忘れないようにしないといけないなと思っています。特に最近は亀の値上がりが激しい中でね、まあ、ロカリティがしっかりついているものっていうのに関しては、非常にありがたがれる傾向があるんですね。ただ一番気をつけないといけないのはロカリティが本当なのかどうかっていうのをしっかり見極めないといけないというところなんですけど、そこに関してはね、ある程度情報交換をしながらね、ここのは信頼ができる、ここのはどうなんだろうっていうのを話しながらね、いろんな人と、ね、仲良くやりながら見ていくしかないと思うんですよね。正直言われてしまえばもうそういうものなのかなと思ってしまうし、まあ正直じゃあこのヨーロッパヌマガメがね全ロカリティ的なものが入ってきてるわけではなくて、ちょこちょことねこの産地だよっていうのが入ってくる程度なんでね、本当に見極めるのは難しいと思うんですけど、まあ、しっかりどうもねそのヨーロッパのブリーダーさんがね産地分けして取っているという話なんで、まあ、ヨーロッパヌマガメに関してはある程度信頼が置けるのかなと思っています。まあ、たまに昔なかったロカリティとかね、もう絶滅していないはずのところから出てきたりとか、
新しい、ね、産地が増えたりすることが、まあ、よく見かけるんでね、まあ、その辺を、ね、しっかり見極めながらね、どういうものか考えながら、ね、購入すると、まあ、趣味なんでね、より楽しめるのかなと思います。まあ、X にね、とある人が書いてたんですけど、学術的なものは求めてないですけど、まあ、逆に言うとね、その純潔としてちゃんとそういうふうに見えるようなものを求めるっていうふうな話、まあ、確かに僕もそうだなと思ってて、で実際そのね、もしかしたらハイブリッドなのかもしれないっていう話はあるんですけど、じゃあそこが90何パーセントとかになってしまうと、もう見てもわからないような状態になってしまうと思います。あと人間の DNA の中にネアンデルタール人が入ってるとかっていう話をね、なんか聞いたことがあるんでね、まあそういうこと言うと人間自体も混血してね、なんていうんですかね、今までのその長い歴史の中で増えてきているっていうふうに考えると、まあどうしてもやっぱりその生息域が かぶっている者たち、いやあと近い者たちっていうのはね、そういう、まあ、他の種類の DNA が若干入ってしまうことっていうのはゼロではないと思うんですよね。まあ、そう考えると、まあね、どこまでそれを許容するかっていうのは飼育する本人の話だと思っていて、そこをね、全部細かく言ってしまえばもう多分ね、どうにもならない種類っていうのがいっぱい出てきてしまうんだね。そうするとよりつまらないものになってしまうと思うんでね、ある程度のその、なんていうんですかね、余地は残しつつ、それの中でね、見極めながらしっかり自分でいいものを探せたらいいんじゃないかなというふうに、僕は思っています。なんでね、まあ難しいですよね、本当に。ということで今日から、今日は明日とビッグサイトイベント、そして明日は、アクアリウムバスで、西の方では今日明日と神戸のね、熱帯リゾートという感じで、爬虫類イベント目白押しの週末となっております。なのでカメ好きの方は、ね、楽しめるような生き物は、まあ、こっちのブースは このお店はここで出しててこんなのがいるなとかっていうのを、まあ、ツイッターとかでね調べたりして見てみると、まあ、自分が欲しいものがどこにいるかっていうのは 見えてくるんじゃないかなと思います。なので非常に楽しめる週末だと思いますので、ぜひ皆さんね、イベントの方に顔を出して面白い生き物を連れかけてね、まあ、それを上げてみていただければより盛り上がるのかなと思います。なのでね、ぜひ、皆さんもご来場をお待ちしていますし、まあ、他の会場に行かれる方もね、楽しんでいただければ、そして、まあ、土日で開催ということなんで、まあ、土曜日ビッグサイト、日曜日アクアリウムバスというのがねできると思います。まあ、もちろん1日でねどちらも行くこともできると思うんで、日曜日にね先にどっちかに行って、先に後にどっちかに行くっていう、まあ、選択肢も、有明から今回浅草かな、アクアリウムバスは、まあ、ちょっと離れてますけど全然行ける距離なんでね、その辺も含めて楽しみやすいのかなと思います。ということでね、良い週末をお送りください。僕は今週も来週もバタバタしていて休みがないです。なのでちょっとそこもね含めて頑張って突き抜けようと思っています。ということでありがとうございました。